富、名声、力、この世のすべてを手に入れたいポッピンズ。私たちは海底の財宝を手に入れるために夢を追い続ける。世はまさに大海賊時代って、そんなこと言ってる場合じゃないよ。まーちゃん、嵐だよ、大変だよ。うわー、はい、ということで、なんと僕たち海で遭難してしまったみたいです。やっぱり手こぎボートじゃ無理だったんだよ。じゃあお宝探しどうなっちゃうの？そうだよ、どうするの？諦めるな、僕たちはこのイカだからお宝を見つけて夢を叶えるんだ。叶えんのんかい。叶えるよ、頑張ろう。なんとかなるよね。かし、僕に全て任せろ。よし、行くぞ。おー、二人とも周りをよく見て、ここチェストがあるよ。本当だ。ラッキー、中何が入ってるか見てみようよ。なになに？釣竿と蜘蛛の巣。蜘蛛の巣、うん、じゃあ釣竿を一本ずつさ、うんうん、持って、うん、僕たち、うん、もうお腹ペコペコだからさ、うんうん、まあ、あんまり減ってないけど、うん、全然ね、気持ちはペコペコだよね。やっぱり生きていくためにはさ、うん、食料とさ飲み物いるじゃん、うんうん、だから食料さ集めようよ。じゃあさ、うん、誰が最初に大物釣れるか勝負しようよ。いいよ、絶対私。じゃあ行くよ、うん、勝負スタート。え、一番レアな魚を釣った人が勝ち ね、うん、そうだね。制限時間は5分ね。オッケー。あ、何か釣れた釣れた。早速、何が釣れた？なんて読むんだろう、何？うん、あ、タラ。タラ、うん、レア、よくあるやつ。よくあるやつだね。1ポイントかな。でも僕たちまだ釣れてないから、うん、こういう時はさ、素潜りっていう手もあるよね。確かに、僕素潜り行ってくる。生きて帰ってきてね、うん、私今カッシー釣ってるやん。、うん、なんかすごいさ、なんか出てる出てる。やめてやめて。よし、何捕まえよっかな。いっぱい魚いる、うん、あんまりいない。あ、なんか来た。え、なんだろう、今まーちゃんのところに何か入った？入ってない。あ、入ってた。フグ釣れた。フグ釣れたの、すごくない？すごいよそれ。でもね、ココちゃんなんだ、実は釣ったの。フグは水中呼吸のさ、ポーション作るのに使えるから、うん、1匹10ポイントだよ。釣ったのはココちゃんだからね。タラは1ポイント。じゃあ11ポイントじゃん。え、もうこれ勝ちがいい。釣り梅、私勝ちじゃない。釣り名人じゃん、もうそれさ。呼んで、釣り名人。はい。ノリノリじゃん。じゃあこの勝負はココちゃん勝ち。うん、やったー、おめでとう。女の子なのにすごいでしょ。僕たちがさ、探してるのってさ、うん、海底のお宝じゃん、うん、だからさ、武器もいると思うんだよ。武器？うん、海底にはさ、沈没船とか神殿とかがあるんだけど、うん、そこって、うん、溺れてるゾンビとか、めっちゃいるんだよ。怖っ。だから武器もちゃんと揃えないと、そうだね、多分やられちゃうと思うんだよね。そういう武器にできるものも絶対流れてるもんね、いっぱい。よし、僕ちょっとアイテム集めてくるね、うんうん、結構いろいろあるな、でも。そうなの、世界中のなんかものがここに流れ着いてるのかな。めっちゃいいじゃん。うん、めちゃくちゃいいよ。いい感じに広がったね、うんうん、おしゃれだし、うん、結構おしゃれな言い方だけど、ぐちゃぐちゃだよ。じゃあさ、でも生活するためにさ、必要なさ、作業台とかさ、その辺作っておこうよ。よし、作業台できたぞ。あー、早い。チェストの隣なんかにどう？じゃあここでもいいかな。うん、いいよ。ここに、じゃあ、はい、どうぞ。これでいろいろと作れるようになったね。そうだね。ただこのさ、うん、海さ、なんか金とかも流れてくるんだけど、うんうん、石がなかなか流れてこないね。あー、来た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 。すごいじゃん。なんか運持ってるな。私。なんか。一人一人さ、はい、どうぞ。あなたについていけばなんかお宝見つけられる気がします。船長と呼んでくれ。そうだね、船長にしよう。じゃあまあは、うん、料理長必要かもしれないね。料理長ね、じゃあ僕航海士。オッケー。ちょっと集まって。はい。手分けしようよ。うん、いいよ。魚釣る係、素材集める係と、はい、今から必要になるものを作る係、分かれたいと思います。うん、私料理長だから魚釣る。オッケー。じゃあ私素材を集めるね。オッケー。よし、じゃあ僕物作る。ゲットしたアイテムはさ、どんどんチェストに入れていくようにしよう。あ、オッケー。ハッシーは今何作ってんの？僕はね、バケツとかを作ろうかなと思ってるんだけど、うんうん、今から僕たちが海底のその財宝を
ゲットするためにはさ、うん、まず宝の地図を見つけないといけないから、どこにあるのか分かんないもんね。お宝が沈没船とかにあるんだけど、沈没船の場所をね、そうだよね、うん、見つけないといけない、そういうのも手分けして探しとかないといけないもんね、まあ、この近くの海にイルカがいれば、うん、イルカに案内してもらうこともできるから、イルカさっきね見た気がする私。それサメじゃなくて、なんかね遠くの方でジャンプしてたの。本当に、うん、なんでお宝見つけたいの？私はね、遊園地を作りたいんだよね。まーちゃんは？私プロゲーマーになりたいの。あ、そうなんだ。知らなかった、初めて知ったよ。さすがの腕前だね。その練習とかね、もっとその機材を集めるためにね、お金いっぱい集めたいの。なるほどね、リアル価値だから。僕はね、でもね、単純にね、力が欲しいんだよ。力が欲しい。この世はお金こそ力だからさ。何でもできるからさ、自由な生活したいんだよ。そんな感じかな。そうだね、みんなその夢叶えたいからさ、協力しようね。頑張ろう。ごちゃごちゃなのよ、入れ方。二人とも、はい、チェストに物入れるときはさ、はい、整理しながら入れてよ。やってるやってる。私一緒のやつは一緒のやつにしてるよ。本当？なんかすごくごちゃごちゃしてみるよ、僕。してたんだけどな。二人ってさ、うん、家の中もぐちゃぐちゃなんじゃないの？そんなことないよ。そんなことないよ。そんなことないか。やめてよね、そういうの。うんうん、女の子なんだからね。まーちゃん順調？うん。あ、なんかバケツ流れてきた。バケツ？うん、なんだなんだ？なになに？なんだろこれ。あ、溶岩入りバケツって書いてある。おお、すごいじゃん。すごい。溶岩入りバケツ流れてるの。すごいすごい。レアレア。チェストにじゃあ入れてちょっと大事に保存しておこうよ。ね、私もね、うん、いいものをゲットしたよ。何ゲットしたの？砂。おお、ナイスナイス。じゃじゃーん。じゃあこれで、うん、ちょっと僕ネザーに行ってこようかな。溶岩もあるし、うん、海底に行くために必要なさ、うん、もの全部集めてくるよ。分かった。2人もついてくる？行きたい。じゃあみんなでネザー行っちゃおうか。2人が素材集めてた時に、うん、いろいろ防具とか作ったから、これよかったら使って。ありがとう。嬉しい。2人の分揃えてるから。で、倒したいのはブレイズっていうモブだから、うん、そいつを倒してブレイズパウダーとブレイズロッドを作れば、うん、ポーション作ったりできるから、うんうんうん、それで水中呼吸のポーションを取って水の中にさ。あ、最高だね、そんなのも、まあ、あとはイルカがいるかどうかだけどね。うん、あ、私あれ、私準備完璧だよ、見て。あ、いいね、似合ってる。いいじゃん、いいね、まー、あ、ちゃんかっこいい。二人ともよく似合ってる。カッシー何も着なくていいの？僕ぐらいのレベルになると、あの、生身でいくから。よし、それじゃあ二人とも、うん、ネザーに行くさ、準備をしていこうよ。うん、オッケー。どうしたらいい？まずはね、丸石でさ、溶岩を貯めるためのくぼみくぼみっていうのふさわしいかも。まずは作る。でそこに溶岩を流して、それを水で急速に固めて黒曜石にして、ネザーゲートの形を作っていこうと思うんだけど、うんうん、こんな感じかな。見て見て、この中ここに溶岩を入れるでしょ。おー、水を流すと黒曜石ができた。で、この水を取るんだよ。これを繰り返してネザーゲートの形にすると、うん、ネザーに行けるから、うん、これを作っていくっていう感じかな。オッケー。オッケー。入れてみて。はい、流す。よし、できた。やったね。よし、これで、うん、ここにネザーゲートができてると思うんだよ。ここを壊して、石を壊すでしょ、うん、ここに、お、見えてきた。あるよね、うん、ある。見えてる見えてる。火打ち石と内金で火をつけると、ほら、できた。誰が最初行く？カッシー？僕、うん、生身なの。生身でね。生身から、じゃあ行ってみるよ。うん、よし、みんな続いて、行け。行きまーす。えい。怖っ。危険だからさ。ゆらゆらしてる。来たー。早速何かいるかな？でも本当ここ、強い敵ばっかりだから気をつけてね。うん、大丈夫、剣持ってるから。そうだよね。二人がすごく頼りになるよ。そうだね、頑張る。ブレイズ探しに行こうよ。うん、ついてきて。ついていく。ネザー要塞をね、見つけないといけないから、割と大変かもしれない。今日運いいからね。大丈夫だよ。私、ココちゃんめっちゃ今日運持ってたから。確かに。二人とも、うん、ネザー要塞ついたよ。じ
反応薄っだって怖いんだもん、もう今すごいなるほどね、そうドキドキしてるからさ、チェックか、そうもってなっちゃったこの辺に多分、うん、僕たちが探してるプレイズっていうモンスターがいるはずだから、うん、探してみよう、うん、そっとついていく、そうだね、気をつけてね、あ、待って待って、いなかった、なにあれ、なんだそれ、いなかったよ、私のドキドキを返してよめっちゃビビってたから、あ、ネザーウォートがあるよ、ここネザーウォート、これね、うんうん、必要、ポーション作るのに必要だから、うん、取っておこうよ、わかった、回収だ、回収、これさえあれば、本当に回転、もう楽勝だから、よしよし、いっぱい取った、ゲット、なんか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 、火が、私、火が、あ、なんで、なんで、大丈夫、大丈夫、いや、何か来てる、あ、来てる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 、ブレイズだよ、よし、倒して、倒して、任せて、任せて、そいつを倒すんだ、火が、火を投げられてるよ、頑張れ、頑張れ、頑張れ、二人とも、絶対倒す、絶対倒す、絶対必要なんだ、そいつの素材が、頑張れ、火だるまにされた、あ、私、え、大丈夫だよ、大丈夫だよ、勝てる、うん、体力大丈夫、うん、3個、うそでしょ、カリカリに焼き立った、しょうがない、僕が倒そうカリカリさんだから、二人とも、じゃあ僕さ、うん、ネザーでさ、必要なさ、アイテムさ、うん、全部集めていくから、二人は、うん、食材とか冒険に出るためのさ、うん、ものちょっと準備しててよ、分かった、すぐ行けるようにさ、グレイズはもう僕に任せておきな、オッケー、分かったよ、任せて、こっちのことは頼んだよ、うん、あっちでもね、僕が戻ってこなかったら頼んだよ戻って、来てね、よし、え、一体倒したぞ、すごいじゃん、クレイスロット1本ゲット、ただもう1体いるんだよね、2人は今何してるの、めっちゃいろいろ集めてたものを、ガラスを作ってさ、ガラス瓶をさ、用意しとってもらってもいい、あ、わかった、僕、戻るから、はい、2人とも、おかえり、おかえり、挟まってるよ、倒れてた、クレイスロットゲットしたよ、私もガラス瓶作ったよ、ナイスナイス、それが欲しかったんだよ、二人で頑張ってくれてたんだね、うん、そうだね、よし、それじゃあ、うん、早速ここに今作ったさ、うん、肖像台をさ、うん、置いてもらってもいい、はい、おー、いいね、立派ですよ、ここに瓶を、水が入ってないから海の水をそこからすくって、行ってきます、シャプッとそこで使って、あー、ほんとだほんとだ、入ったね、水入り瓶、これでレザーウォートを、はい、どうぞ、ありがとう、すごいすごいすごい、すごいね、これを組み合わせるんだよね、そうだね、下に瓶を置いて上にネザーウォート、あと燃料になるフレイズパウダーっていうのを渡すから、うん、それでポーションが作れるよ、これが燃料になるフレイズパウダー、左上だね、あ、本当だ、絵が描いてある、はい、オッケー、みんな、うん、今ね、近くでイルカの声聞こえたからさ、オッケーオッケー、ちょうどポーションもできたな、出来上がった、うん、奇妙なポーションってやつ、そう、奇妙なポーション、奇妙なポーション、これだけだと、うん、まだ使い物にならないから、うん、ここで2人が一生懸命釣ってたフグを組み合わせるんだよ、おー、あー、なるほど、そう、中に入ってるよね、フグ、うんうん、入ってる、さっきと同じ要領で、うん、ネザーウォートの代わりに、うん、フグをセットするんだよ、そこにフグ、うん、下に奇妙なポーション、わあ、次は何、これはねお待ちかねの、え、今度こそ何のポーションか分かるんだよね、呼吸かな、何なんだろう、どうだ、あー、出たー、水中呼吸のポーション、やった、だからあとは、うん、今マーが見つけたイルカを捕まえたいんだけど、うんうん、だね、タラあるかな、タラ、タラ、あー、まだあったかな、いや、ない、スロー、タラを持ってたらイルカ集まってくるから、あ、そう、餌、餌として、で、タラをあげると、うん、宝の地図に案内してくれるんだ、うん、ナイスすぎる、すごい、それじゃあ、うん、イルカを探しに行こうよ、楽しい旅だ、イルカはまあどこにいるかわかんないから、このタラをね、しっかり持っておいて、餌、うん、おびき寄せて、よし、じゃあ海行くよ、オッケー、誰から行く、はい、どうぞ、行ってください、じゃあ乗っちゃおう、ありがとう、よし、どうぞ、あれ、うわー、え、ちゃん、なんで今やら、下に敵がいるんだ、これ朝になるまで待とうよ、二人とも、うん、朝になったよ、いよいよ出発、行きますか、行こう、よし、じゃあボートに乗り込め、はい、タラを持って乗り込め、持ってる、よし、どこだろう、乗ったよ、乗ったよ、乗った、うん、じゃあイルカ探しに行こうよ、声の鳴る方へ、うんうん、結構近くで聞こえたよ、今飛んでるの見えたな、え、本当、動いたの、なんか今飛んでたぞ、ええ、この下に
なんか影があるの？イルカじゃないあれ。これ？あ、ほんとだほんとだ。ね。イルカだよ。やっぱり、うん、いい。いい。めっちゃ、めっちゃいい、めっちゃいい。ついてる、ついてる。じゃあさ、イルカにタラあげようよ。よし。おいでおいで。こっちだよ、こっち。かわいい。来てくれてる？あ、私が食べてた。自分で食べたんかいなかなか来てくれないでも。タラあげる。ちょっと待って、いたいた。タラをあげたら、うん、助けてくれるよ、僕たちの夢を。よし、ちょっと急げ急げ。あ、そうだそうだ。何何？近くにその沈没船とか宝入りのチェストがない場合は、うん、連れてってくれないらしいよ。え、そうなの？じゃあどうしたらいいの？近くないのかな？近いだったら。ちょっととりあえずポートに戻るね、私。近い時は連れてってくれる、うん、ない時は連れてってくれない。え、イルカどこまで行ったんだろう。そう、みんな散らばってった。そしてカッシーもどこに行ったんだろう。僕は今ちょっと拠点に戻って、うん、動きが素早いからさ、うん、首紐って、あのリードだね。あー、リードを作って捕まえようかなと思ってる。あ、もう一回ね、うん、で落ち着いたところでタラをあげるってことさ。なるほど。二人とも、はい、お待たせ。すごいすごい。リードがね、なかなか作れなかったけど、すごい。これでペットだよ。犬の散歩かのようにね。ここでタラをあげてみてよ。オッケー、あげてみて。食べてる。うん、喜んでるよね。ぴょんぴょんして。ぴょんぴょんしてるよ、めっちゃ。すごいすごい。これで準備は整ったね。うん。水中呼吸のポーション、グビッといきますか。はい、乾杯。乾杯。ここまで長かったけど、お疲れ様。お疲れ様。いただきます。終わりみたいだね。グビッといってください。はい、飲んだ。オッケー。これであとはこのイルカについていくだけだから、うん、いい、うん、分かった。もう話すの？このままついていったら多分連れてってくれるな。連れてってくれると思われる。よし、緊張する、ね、ついていこう。でもなかなか進んでくれないよ。あ、進んでるのかな。どうなんだろうな。あ、でもいい感じに進んでるね。うん、本当に？本当本当、嘘つかない、嘘つかない。あ、進んでるよ。少しずつ。行ってる行ってる。あ、行ってるね行ってるね。本当に行ってるよ。あの、僕たちの拠点の方にね。うん。戻ってる気がするね。二人とも。はいはいはい。ちょっと来て僕の目の前に。どこだい？僕の前に来てください。ちょっとプレゼント。何？私忘れてたんだけどね。うん。ごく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 。ああ、明るくなった。すごい。これか。これで探しやすくなったはず。うん。あとはイルカについていくだけさ。うん。ねえねえ、あるよ。え？どこに？どこどこ？この先だよ、この先。え？見て。堂々とあったよ。ある。本当だ。だから動かなくなったんだ。もう大体この辺だよってもう教えてくれた。すごい。スタートだったんじゃない？これが宝の地図が眠ってるっていう沈没船なのかな。へ、うんうん、すごい。本当に沈没船だ。でもそんなに大きくないから、うん、すぐ見つかりそうじゃない？うん、これ中な入れるようになってるよ、ちゃんと。なってる。うん、入ってみよう。入ってみよう、入ってみよう。地図があるかな。ドキドキするね。うん、ついにここに地図があるのか。宝の、探せ探せ。よしよしよし。チェスト発見。お、こっちこっち、後ろ見て、二人とも。あ、そっちか。うん、来て来て。うわ、気になる。ほら、じゃあココちゃん開けてみてよ。うん、開けてみるよ。うわ、ドキドキする。はい。何が入ってる？地図あったよ。え、本当に？本当に？見せて見せて。それが伝説の宝の地図。やったね。やったココちゃん。イルカもありがとうだね。そうだね。本当に合ってたね、ここで。よし、それじゃあ、うん、その宝の地図を見ながら、うんうん、海底神殿へ向かおう。あー、出発出発。うわー、どの辺にあるんだろう。結構遠そうだね、それ見る感じだと。よし、私についてきて。オッケー。乗ってきたね。宝は目の前だ。きっとこっち。勘がそう言ってる。うん、合ってるからね、今日は。運がいい人についてきて。確かに、海底神殿ってどんなとこなんだろう。ね、名前からしてすごいよね。すごそうだよね。でかそうじゃない？でも海底神殿、うん。あ、お、なんかさ、待って、すごいすごいすごい。すごいじゃん。だから言ったじゃん。すごすぎる。絶対これ海底神殿だよ。だってでっかいもん。すごいよ。めちゃくちゃ。なんかね、それに見て、怖そうなフグいる。あれ、噂のさ、ガーディアンっていうさ、超強力な海底神殿にいるやつ。そう、守ってんだよ。触れてるんだ。入ってみよう。行ってみよう。じゃあさ、
さ、じゃあさ、うん、ちょっとみんなここ来て。僕今思いついちゃった。みんな集まった？集まったよ。あのさ、うん、僕たちここまで仲間だったけどさ、うん、もちろんこれからもう仲間だけど、うん、ここにさ、うん、あるお宝ってやっぱり僕譲れないんだよ。私もだよ。いきなり。だからさ、うん、勝負しようよ。いいよ。お宝をかけて宝探しゲーム。一番最初に見つけた人が全部持ってく。いや、それは強欲だ。それは強欲だよ。半分持っていこう。OK。 一番最初が半分で、いい、残りの2人は残った分を半分っていう感じで。 OK。 それなら大胆。見つけたもん勝ちね、うん、よし、じゃあ行くぞ。3、2、1、スタート。よし、どこかな、宝の匂いがするのは。絶対先に見つけたい。まあね、全部持ってこうとしたからね。強欲だよ。だって遊園地作るにはめちゃくちゃさ、いるじゃん。確かに。めちゃくちゃなんか迷うよ。迷うね、迷路だね、これは本当に。大体でもお宝ってなんか下にありそうなイメージだよね。本当に早い者勝ちだからね。そうね、結構恨みっこなし。ガチンコ勝負だ。ガチンコ勝負だから。迷子だね。どんな見た目なんだろう。多分守られてると思う。守られてる。ポッポか怪しいと思う。それとも見てみて。どこ？ポッポポッポ。絶対これじゃん。絶対。僕これだと思う。おかしいな、大富豪だ。どこ落としてそれ。うわー、やだった。見つかったよ。どこ？と見て、ほら。あー、すごい。金だよ。すごい。やった、カッシー見つけた。ここだったんだね。すごい。来た来た。見て見て、ほら。確かにすごいよこれ。遅いよ二人とも。これで早かったね。上半分はもう僕のものだからね、うん、下半分は2人で半分交換してね。半分交換ね、うん、それでいいかな。ねえ、これが本当にお宝なの？私下にさ、うん、チェストあるの見つけてしまったんだけど。下まだあったの、まだあったの、うん、あ、本当だ。あ、何このチェスト。怪しくて守ってるし、めっちゃ。それじゃあさ、うん、そのチェスト開けてみてよ。開けるよ。うん、何が入ってる？うわー、すごい。すごくない？これめっちゃ入ってる。孫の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 孫ぐらいまで働かずに暮らしていけるよ。それやばいね。カシア、あの上のだけでしょ。僕にも分けてよ。みんなでさ、山分けということで。いただこう、いただこう。すごいな。やったー。見てよこのお宝、すごくない？すごい量、まだまだあるもんね、うん、ついに夢が叶った。私とココちゃんはこれから叶うね。うん、お宝手に入れてよかったねって思ってくれた子はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。お願いします。みんなは宝物ってある？コメントで教えてね。それじゃあまた次の動画でね。バイバイ。